目指せ快眠生活。どうも D チャンネルのデベスです。私デベスはですね、ちょっと前々からちょっと自律神経に難がありまして、ここ最近はですね、とりわけ調子が悪くって、まあ飯食った後だったりとか、朝起きた直後だったりとかすると、もうズーンとね、気持ちが沈んだりとかしてしんどかったりする時間があるんですけど、そういった日々過ごすと睡眠にもですね、ちょっと支障をきたしまして、まあ最近の X、 まあ昔で言う Twitter だと、それなんかにね、まあなんかやれ眠れないみたいな、だいぶ深い時間帯のね、ポストつぶやきを多く見られると思うんですけど、まあ本当にね、寝つくのに時間がかかるんですよね。もうある時なんかそれもまあつぶやいたんですけど、夜中の12時に横になってやっと眠りに入ったのが7時っていうね、もう完全に外でスズメがチュンチュン鳴いてる中ようやく眠りにつくみたいな、まあ決してそれがずっと前に続いてるってわけではなくて、まあそれでもね、週に何日かそういった状態が起こるっていうので、まああらかじめ言っておきますけど、一応ね、まあそういった症状に対して病院に通ったりとかはしてるんですけど、それでもまあしんどい時はしんどいと。でちょっとでも寝つくのをもうちょいこうスッとできないかなと思って、いろいろ検索してましたらですね、なんか抱き枕がなんか効果的なんじゃないかって言われてて、なんか人間って何かしらこう抱きついたりしてると、なんかそういった行為からなんか落ち着く成分みたいなのがなんか分泌されるみたいで、それでリラックスしてなんか眠りやすくなるみたいな、そういった記事があったんですよ。でもまあ自分には抱きつく相手なんてもう皆目見当つかないんで、 Amazon で2000円ぐらいで抱き枕があったんで、ちょっと購入してみたんですよ。で本当はそういったのを別にね、こうやって動画で紹介するつもりはなかったんですけど、ちょっとね、 Amazon で届いた抱き枕の形状ってのがちょっと個人的には予想外な形でして、それがですね、こちらになるんですよ。なんか発泡スチロールみたいな感じで送られてきて、でもまあこういう形状で送られてきたってことは、まあなんとなく想像つくじゃないですか。こっから空気を入れたら圧縮されたのがこうブワって膨らんで、まあいわゆる皆さんの想像する抱き枕が生まれるんじゃないかと思うんですよ。なのでせっかくなんで、まあその膨らむ瞬間をね、ちょっとまあカメラに収めようかなというふうに思いまして、動画を回した次第です。そう言いながらサイレンがけたたましいな。いざ開封してみたいと思います。この辺がテープで貼ってあって、こっから破くのか。で表面のシートを取って、あ、裏面になんかこういう説明用の紙書いてありますね。私たちを選んでいただきありがとうございますと書いてあって、この圧縮された状態からまあ説明ではなくクッションって書いてありますけど、自分頼んだのは抱き枕なんで、多分細長い形になるんじゃないかと思うんですけど、あれ完全に膨らむまでに 2,3 日程度を要します。まあひとまず開けてみるか。じゃあこっから開けた瞬間にね、ブワッて広がると思うんで、じゃあ一気に破いてやりたいと思います。オープン。うわあ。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 さらに口があった。でもこれはぬるぬる巻くだけだ。うわあ。あ、広がってる、広がってる。おおおお、ぐねんぐねん。ああ、でも触っていく感覚でわかる。これね、徐々に膨らんでってる。というわけで今回こちらがね、自分が購入した抱き枕なわけなんですけど、Amazon で抱き枕スペース男性ってのが候補に出てきて、それで検索したら出てきたんですけど、結構ね長さがあるってので、ちょっとじゃあ僭越ながら早速これを抱いてみようかな。いざ。
いや、ずっとこの体勢疲れた。